いろんなことを乗り越えて大きな人になりたいんだ。あの日の僕は見ていた。いろんなことがあったから今はあの日に帰りたい。あの頃僕は見ていた。だけど今日は三日月見えてないけど今日は三日月何もない日を帰る風格を大きな心近頃ずっと探してる。だけど今日は三日月